こんにちは、獣医師の藤村です。この動画では愛犬と冬にお散歩するときや動物病院や旅行に連れて行くときに寒さ対策はどうしたらいいのか解説します。ワンちゃんとお散歩に行くとき、どのような寒さ対策をすれば良いのでしょうか。まずはね、洋服を着せましょう。雪や雨の日は防水性のある素材を選ぶと良いかもしれないです。雪や雨で服が濡れても防水性があれば中に染み込みにくくね、なりますからね。またね、素材で考えるんだったらば、ウール素材のものがおすすめです。ウールは羊毛が原料で、繊維内に空気がいっぱい含まれているので、保温性が高いです。あと、ワンちゃん用のネックウォーマーもおすすめです。首を温めるっていうことは、首の太い血管をね、温めることにつながるので、全身が暖かくなるので、寒さ対策としては有効だと思います。また愛犬との、ね、散歩中の注意点なんですけど、風を避けるルートを選ぶのもねおすすめですね。ただでさえね、冬って寒いのに風が強いルートっていうのは人間だけでなくてワンちゃんだって相当寒いです。風の強い日は風を避けるルートを選ぶことが大切です。例えば風が強い日は建物の影を歩くことで風を避けることができます。高い建物とかね、壁がある場所っていうのは風が弱まる傾向にあります。またですね、その風が強くなる時間帯を避けてお散歩に出かけることも一つの方法だと思います。一般的になんですけど、夜間とかね、早朝っていうのは風が強くなりがちですので、風が弱まる午後の時間帯に散歩すると良いでしょう。夏はね、逆にその昼間っていうのは熱中症になりやすいのでね、夏場であれば、午後であってもね、昼間は散歩行かない方がいいですけど、冬っていうね、寒い時期であったら、午後のね、時間がいいかなっていうことですね。あと、それからですね、風向きをね、意識して、風が正面から吹くのを避けるルートを選ぶことも効果的ですね。風が背後から吹くルートを選ぶことで、少しでも寒さを減らすことができます。大体、風がね、正面から吹いてきた方が明らかに寒いですよね。なのでね、風が背後からやってくる方のがまだマシだってことですね。寒さ対策としてはね。あと大きな公園とか緑地帯っていうのは木々がね、風を和らげてくれるので散歩コースとして適しています。ただしその木々がですね、密集してない場所は避けましょう。木々が密集してないってことは風がね、もろにね、やってくるわけなんで。だからまあいっぱい木がね、こう密集しているところの方が風がやってきづらいから、寒さ対策としてはいい感じかなということですね。それから雪や水たまりは避けましょう。ワンちゃんの毛がね、濡れるのを防ぐためですね。寒いところの水たまりっていうのはかなり冷たいはずです。下手したらね、こう凍っていることもありますからね。なので、まあ犬用のブーツとか靴下で足元を冷やさない工夫も良いかもしれないです。あとですね、冬に動物病院とかね、旅行に行くとして、ワンちゃんを抱っこするとしても毛布でくるんであげると良いと思います。あとケージの中で連れていくとしても、ワンちゃんを入れるかもケージの中にね、ワンちゃんを入れるかもしれないんですけど、ケージ自体にね、穴がね、たくさん開いている、風通しの良いようなケージが多いと思うんですけど、これやっぱ夏場だと風通しが良い方がね、やっぱ熱中症対策としては有効なんですけど、冬だけはね、通気口のね、穴が少ないケージを選んであげるのも寒さ対策になると思います。穴が開いてる数が少ない方が当然風が入ってこないんでね、ケージの中は暖かくなりがちです。もちろん酸素とかね、その空気はちゃんと確保しないと酸欠になっちゃうんでね、その辺はご注意くださいってことですけどね。あとケージ自体を置く場所にも注意ですね。冷たい空気は下に行くので、ケージはですね、床に置くより飼い主さんの膝の上に置いた方が、例えば診察で待合室で待ってる時なんかでも、寒さ対策になるかなと思いますね。あと次はですね、ケージの中なんですけど、ケージの中に湯たんぽを入れたりとか、ケージの中に毛布を入れてあげると、ケージの中をね、暖かくするとても良い対策だと思います。で、湯たんぽがない場合は、お湯を入れたペットボトルで代用可能です。ただね、北海道は微妙ですね。ワンちゃんが噛んでしまって、中身が出てしまって、中がね、そのケージの中が汚れる可能性があるんで、北海道はやめた方がいいかなと思いますね。なので、お湯を入れたペットボトルか、湯たんぽの方が良いかなと思います。ただ注意点があって、
湯たんぽやお湯の入ったペットボトルを使うなら、ワンちゃんの皮膚に直接当たらないようにタオルを巻くようにしてください。またですね、お湯が飛び出してきたら、低温やけどでなくてね、やけどしてしまいかねないんで、蓋はしっかり閉めましょう。湯たんぽやね、お湯の入ったペットボトルがですね、ワンちゃんの皮膚に直接当たったら低温やけどすることもある。私も本当のやけどすることもあるので、本当ね、タオルで巻いてね、直接当たらないようにしてくださいね。あと、お湯も飛び出さないように、しっかり、蓋は しっかり閉めてくださいね。それからですね、この子寒いだろうなと思ってね、ケージ全体を湯たんぽなどでね、敷き詰めるのはやめましょう。その子にとってね、暑すぎる可能性もあるからなんです。その子が暑いと感じた時に逃げられるように湯たんぽなどを配置させましょう。端っこに置くとかね。そうすればもう反対側に逃げれますから、暑かったらね。今回の動画はね、愛犬と冬のお散歩寒さ対策はどうしたらいいかについて解説しました。今年のね、冬は結構寒いですのでね、今回解説した動画をしっかりご覧いただいて、お散歩に行く時やですね、お出かけする時もたくさんの寒さ対策をしてあげて、この寒い冬を乗り切っていただければと思います。またですね、次回以降もね、ワンちゃん、猫ちゃんに関する情報を提供してきたらと思っていますので、もしよろしければチャンネル登録とかね、いいねボタンよろしくお願いします。それでは失礼します。